さあ皆さん、長文読解の授業がやってまいりました。皆さん、以前からお伝えさせていただいていることなんですが、皆さん、大切なのは、皆さん、言い換えを探すことですからね。長文読解では言い換えが重要というところです。そして、その言い換えはじゃあ、どっから見つかるんですかって言われたら、皆さん、一文の後半。後半をしっかり見てくださいね。そして、それをもう少し詳しく言うと、このあたりですね。そして、さらに、このあたり。このあたりをしっかり見ていただきますとヒント、見つけやすくなりますので、この後実演に行きます。さあ皆さん、九州大学行ってみたいと思います。本日の長文の全体像なんですが、皆さんこういう感じになっております。で、皆さん記述説明が皆さん2台あるんですが、1台を扱うだけでですね、十分、やり方、身につけることができるかと思いますので、皆さん、このオレンジで書いたところですね、これを皆さん扱っていきたいと思いますので、よろしくお願いいたします。さあ皆さん、第1段落と第2段落でございます。皆さん、一読をしていただいた後ですね、これでございます。空欄 A に、この選択肢4つの中から、正しいものですね、1つ選ぶ問題がございますので、考えていただけるとよろしいかと思います。さあ皆さん、空欄 A の前後でございますが、ちょっと右側からいきますけども、我々が東京で電車を乗るときですね、もしくは、まあ、いつ、その電車に乗るのか、それを選択肢眺めていただいて、それを何とかかんとかするのがハード、難しいということですね。さあ皆さん、これでどうでしょう。で、皆さん、ヒントにしそうなところにちょっと線を引っ張ってみました。例えばこの辺りですね、運転士とか車掌さんですかね、が儀式のような動きをしてくれるとか、もしくはオンタイムですので、まあ、定刻通りに動いてくれるとか、もしくはプリサイス、正確ということですよね。ということは、いつ電車に乗るのかを点々するのは難しいというところでいけそうですね。ですから正解はミスですよね。つまり、いつ電車に乗るのかをミス、見過ごすこと、見逃すことは難しいということでよろしいかと思います。皆さん、特に定刻通りとか正確に動いてくれるわけですから、それは皆さん、電車がいつ乗れるのかということは、まあ、すぐわかるということですね。ですからそれをミス、見逃すことは、それはちょっと難しいよねというところでよろしいかと思います。で、皆さん、ヒントにしたところでございますが、例えばこの辺りだったら前置詞の右側がヒントになってますね。そしてこれもそうですね、前置詞の右側、さらにはメイクス、一般動詞の右側ですよね。こういったところをヒントにして、多分答えを出しているかと思いますので、情報構造バッチリです。さあ皆さん、続いて第3段落でございます。また一読をお願いできますでしょうか。で、その後空欄 B ですね。選択肢この4つの中から1つ適切なものを選ぶ問題がございますので、考えていただけると嬉しいかと思います。皆さん、選択肢を絞っていきますが、皆さん、ありがたいことに空欄 B の右側に and があるんですよね。で、皆さん、and の右側は audibly ということで、皆さん、副詞が書かれております。ということは、皆さん、 and の右側が副詞ということは、 and の左側も副詞になるんではないかというところで、皆さん、選択肢絞っていただけるとよろしいかと思います。で、皆さん、そうすると apparent と scarce ですね、これ皆さん形容してございますので、これは削れるかと思います。で、皆さん、残りの選択肢ですが、manually、手を使ってなのか、ランダムに、無作為なのかということですが、皆さん、この空欄 B のその上にですね、physical movements という話がありますので、これで皆さん選択肢絞れそうですね。ということで、皆さん正解はmanually ということでよろしいかと思います。皆さん、体を使う、manually、手を使うわけですからね。ですから言い換え可能でございます。で、皆さん、もちろんヒントにしたところですが、これですよね、前置詞の右側ということで情報構造バッチリです。さあ皆さん、続いての問題でございます。第3段落前半から中盤で答えが出るかと思いますので、ちょっと考えていただけるとよろしいかと思います。で、皆さん、この設問のところにですね、
エラーがどこそこまで下がりますよというところですが、多分ヒントはこの波線振ったところですよね。で、皆さん、アップトゥ 85% ということですから、最大 85%。ということを皆さん、引き算していただけるとバッチリですね。ですから正解は 15%、15% ということでよろしいかと思います。100% から 85% を引くだけですね。で、皆さん、もちろんヒントにしたのはここでございます。もちろん、倍、前置詞の右側ということで、情報構造バッチリです。さあ、続いて第4段落でございます。この段落に基づいた設問がくっついておりますので、このタイミングで考えていただけるとよろしいかと思います。で、皆さん、スピードチェックという話が設問の指示にございますので、それがどっかなって探してみると、皆さん、段落のこの先頭ですよね。ですから、1を確認できましたので、あとは書くべきところは自動的に決まってきそうですね。ですから皆さん、少なくともこの下線部を引っ張ったところですね。このあたりが書けてあれば大丈夫かと思います。サムさん、書くべきところはもう分かっておりますので、あとは皆さんしっかり和解できれば十分かと思います。皆さん、該当箇所とですね、皆さん模範解答を書いてみましたので、これをちょっと皆さん参考にしながらご覧いただけるとよろしいかと思いますが、まずこのオレンジのところですね。They do not simply glance at the display ということで、そのディスプレイですね。まあ、もしくはケーキとか速度計みたいな感じでもいいかと思いますが、それをグランス、まあ、単に見つめる、do not, のではなく、で、皆さん、青色のところ、the speed meter がですね、will be physically pointed at ということで、これですね、体を使って、まあ、こう指ですね、指を使って、まあ、指差し、体を使って指差して、そして緑のところです、with a call of speed check 80ということで、まあ、速度確認ですね、80という風に、call ですから、声に出すんですね。そういうことで皆さん確認しますよというような感じで書いてあればよろしいかと思いますので、皆さんご自身の回答ですね、見比べていただけるとよろしいかと思います。で、皆さん最後は下線部和訳でございますので、ちょっと考えていただけるとよろしいかと思います。サムさん、模範解答と該当箇所ですね、皆さん見比べながら聞いていただけるとよろしいかと思います。で、for such a simple but effective method ということで、皆さん、まずここは前置詞プラス名詞でございますので、カッコでくくっておきますね。そして皆さん、of 点点点。皆さん、これも of 前置詞でございますので、皆さん、このコンマのところですかね。このあたりまで一区切りしておきます。で、皆さん、その of の後ろですが、皆さん、improve 改善したよー。なーにょーということですので、これはこれで皆さん、他動詞という働きですね。ですから皆さん、workers error rate ということで、皆さん、このあたりが目的語ということでよろしいかと思います。ですから、皆さん、この上のちょっと模範解答、色を対応させておりますので、一緒に見比べていただけるとよろしいかと思いますが、まずこのあたりですかね。workers error rate ということで、皆さん、労働者のエラー、過ちの率ですね。割合。それをインプルーブ、改善するということです。ですから、このあたりですね。労働者の過ちの割合。過失発生率。それを改善する。というような、such a simple, 単純、もしくは簡単ではあるんですけども、effective, 効果的な方法ですね。ですから、このあたりでございます。そのような、こうした簡単、もしくは単純ではあるんですが、効果的な方法という感じでよろしいかと思います。で、皆さん、この空所にしてるのは皆さん、実はこの for をどう訳すかなんですね。ちょっと皆さん、これ後でまとめてみたいと思いますので、少々お待ちください。で、うんたらかんたら。で、最後皆さん、オレンジのところですが、the system continues to ということで、皆さん出だしは主語。で、continues to find. 皆さん、find を見たら、SVOC。皆さん、第五文型を取る動詞でしたよね。それ皆さん大丈夫です、そうですか。大丈夫ですね。で、その後皆さん、to Japan 前置詞プラス名詞でございますので、全体で M ということでよろしいかと思います。ですから、the system, そのシステムは、continues to, まあ、続いてますと。
で、largely confined to Japan ということで、日本にですね、まあ、主に日本に、confined、限定されてますよ。で、それが皆さん、continue to ということですから、限定され続けておりますということですね。ですから、このあたりです。そのシステム、方式は、主に日本に限られ続けているというふうに訳していただいても、まあ、OK かなって感じはしますし、ちょっと不自然だなと思うのであれば、例えばこんな感じですね。依然として主に日本に限られております。みたいな感じで、continues というのところを依然として、というふうに訳出していただいてもよろしいかと思います。ちょっと皆さん、まずこの感じでですね、皆さんご自身の和訳と見比べていただけるとよろしいかと思います。さあ皆さん、先ほどの続きでございます。皆さん、4をどうするのかというところで、皆さん、ここがまだでございますが、皆さん、この4を皆さん、どう訳すのか。これ皆さん、多分試験中、悩んでしまう、迷ってしまうという場面が あるんじゃないかって感じがいたします。で、皆さん、今回の別に4だけじゃなくってですね、ちょっと困った時にどうするかといった時にはですね、やっぱりヒントは、実は対比がヒントをくれる。そういう可能性が結構あるんですね。で、もちろんこの対比の話は以前からお伝えはさせていただいてますが、ちょっと皆さんこれ、ここは左側でございます。若干短縮して、書いておりますが、皆さんこの青いところ、シンプルバットエフェクティブメソッドということでございますので、皆さんこの方法はエフェクティブなんですから、プラスの価値観ですよね。で、皆さん、オレンジのところ、最後のところですが、主に日本に限定されておりますということです。おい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 。って感じですよね。もうちょっと広まってもいいんじゃない?っていう感じがするんですが、限定されておりますということです。ですから、わかりやすくするようにちょっとマイナスと書いておきます。ですので、皆さん、プラスとマイナスで反対、対比になってるんですね。で、皆さん、その対比の場面で4が出てきたら、どう訳しますかということなんですが、皆さん、ちょっと交番の右側見ていただけると嬉しいかと思います。皆さん、これ、訳せそうですよね。He looks old. For his age. なんか習った習った。という感じの方多いかと思いますが、皆さん、これ、この4をどう訳しますかと言われたら、皆さん、年齢の、割に、老けて見える。という感じで、おそらく皆さん、なんか熟語っぽく覚えたぞ、みたいな方もいらっしゃるかと思いますが、この4をですね、確かに熟語と押さえていただいてもいいんですけども、前後がどういう関係性になっているのかは、やはり意識しておいていただけるとよろしいかと思います。で、皆さん、4の左側、He looks old ですから、なんか老けて見えるんですね。例えばですけども、まあ、80代に見えるみたいな、そんな感じですかね。非常に高齢に見えるということでございます。こうですね。で、あと皆さん、for his age、年齢の割にということですが、皆さん、これ多分実年齢が、まあ、例えばですよ。20歳ぐらいなんでしょうね。こんな感じでございます。ですから、非常に若いんですが、なんか老けて、まあ、残念ながら見えちゃうという感じでしょうかね。ですので、この4を挟んで、左側と右側が、やっぱりこういう関係性ですよね。対比の関係、反対の関係になってるんですね。ですから、うにゃんの割にと皆さん、覚えていただいてるかと思いますが、実はその時って、この関係性が実は隠れているんですね。ですから、プラスとマイナスで反対。対比の関係の場面で皆さん4が出てきたら、これですね。単純ではあるんですが、効果的な方法の割に、そのシステムは点々点日本に限られているんですね。というような感じで和訳ができるとバッチリでございます。サムさんお疲れ様でございました。さあ、九州大学ですね。皆さん、マーク式と記述式、まあ、総合問題ということでよろしいかと思いますが、皆さん、今日も勲章補充問題ですね。マーク式。もちろん、この九州大学の過去問で練習を皆さん頑張っていただいているかと思いますが、やはりこのあたりも練習材料として最適でございます。これですよね。では、カンカン同率でマーク対策というのも非常に効果があるんじゃないかということですので、やっぱお勧めしたいです。そして、皆さん、記述式ですよね。
もちろん、記述説明なんかはですね、どこを和訳すればいいのかは、皆さん非常に見つけやすいかと思いますので、あとはそこを丁寧に、和訳ができれば、十分合格点が取れるかと思います。で、最後の和訳のところでもお伝えしましたが、前置詞のフォーの使い方のような話ですね。ですから、これは皆さんもち間違いなく点差がつきやすい、ポイントでございますが、じゃあ、そういうのはどういうところで賄っていけばいいんですかということですが、もちろん、やだっちとスタディはやっぱり活用していただきたいなという感じがいたします。で、もちろんその先ほどのちょっと対比のような話ですね。は、なるべくこちらでもですね、採用、意識的にかなり採用しておりますので、うまく使っていただけるとですね、当日、ああ、やっててよかった。というふうに思っていただけるんじゃないかって感じがいたしますので、ぜひ今後ともよろしくお願いいたします。